と言ってきた。ハリー注意？親睦のためのダンスパーティーだ。手荒なことはされない。ダンスなんて無理ですよ。これはミリシャのパイロットとして命令している。服だってないし。そういう心配は無用だ。そのために消えるハイム錠をつける。消える錠、頼みます。はい、ロラン、こちらへ。はい。すごい衣装ですね。そうね、外からのお客様のための予備とか、ローラのためのものですって。ローラですか？任務のためよ。グエン様はね、こちらにもディアナカウンターと同じような機械人形の兵器があってね、それを女でも運転してるって見せたいのよ。でもなぜ断らなかったの？嫌なんでしょ？バランスを取らなければ地球が一方的に負けてしまうようなことになるんでしょ？多分ね。じゃあやりますよ。ならパーティーの日までレディーとしての立ち居振る舞いのレッスンをしましょう。え、レッスンですか？へっぴり腰はダメと言ったでしょ。どうぞ。おかしい？おかしいです。そうかな。黄色お嬢さんがやったんですよ。相手が動いてくれます。はい、もう一度回る。パートナーに優しく。パートナーって言ったって。レディーはお相手に文句言わない。はい、1、2、3 2、2、3。パートナーのパイロットだろ。あれ、どこかで見た顔だ。まさかあれロランじゃない？ディアナカウンターの親衛隊だ。グエン様、ハリー注意ですよ。中へ入りましょう。ロランはパイロットなのです。皆があなたを見ています。ちゃんとしていればいいのです。やあ、グエン殿、そちらのご婦人がヒゲのモビルスーツのパイロットなのですか？はい、ローラと申します。地球ではこのような乙女でも機械人形を操るのです。はじめまして。ご挨拶は後ほどゆっくりと。はい。では良いパーティーを。誰かに誘うように言いましょう。私が参ります。ここはお任せください。任せます、ヨシナに。はい。ワルツの曲をお願いいたしたい。はい、かしこまりました。どなたか私と一曲踊っていただけませんか？ディアナカウンターの方。趣味が悪いこと。お嬢さん、これは失礼なんじゃありませんか？その通り。さあ、お行きなさい。そんな、私は無理です。せっかくのレッスンの成果を披露しなくてどうするの？こんばんは。おや、あなたは。先ほどは失礼いたしました、注意殿。お手をどうぞ、ローラ嬢。よろしく、よろしくお願いします、注意様。どうぞ。私たちも行こう。任務遂行。お相手をお願いできますか？私でよろしければ。やっとパーティーらしくなって料理の売れ行きも良くなってきた。残るは月の女王のケーキ入刀だな。おい、パン屋、ケーキは完成したのか？できましたよ。でも台座が来ないんです。なんでないの？ミリシャの人が後で届けてくれるって言ってたんだけど。お前、ちょっと調べてやれ。はい。あれじゃねえのか？遅れてすまんな。ドンキーに頼まれたケーキの台座だ。ああ、すいません、心配しちゃって。よし、急げよ。ディアナ様。ローラさん。はい。君はあのモビルスーツをどこで手に入れたのかね？山で偶然にです。それではミリシャがモビルスーツを揃えるのは
気の遠くなる話ですね。私が見つけた時は偶然でしたが、その後は次々と見つかっておりますから、どうでしょうか。ほう。